人体 SE 問題。ついに効果音が決まる。チロリロリンは体が元気なサイン音、緊張と回復を知らせる通知みたいなものだから、酷に考えないのが正解。朝の目覚まし、健康診断前、なぜか満員電車、音が鳴ったら深呼吸。人間だもの。あなたならどんな効果音？コメントで募集。